どうも、ベトナム在住の浮津です。今日はね、このスーパーカブ、裏側のね、錆落としやっていきたいと思います。ちなみに前回ね、こっちの部分は2度塗りして、で、あとこの中をね、白く塗っておきました。なぜかっていうとね、これ、一度中が、腐ったのか何が起きたのか、後ろをつなぎ直してあって、ここを溶接してあるんですよ。見えるかな。そんなことしてるんでね、ちょっともしここが割れたりとかした時に分かりやすいようにね、目立ちやすく白で塗っておきました。そしたら何かね、異変が起きた時にここエンジンがあるからすぐには見えないんですけども、確認しやすいかなと思って、これね、上から見ると分かりやすいのかな。この部分ですよね。溶接でつないであります。ここもね、こうやって白くしておけば、もしね、割れたりしても見やすいと思います。もちろんそうならないことがありがたいんですけどね。じゃあ今日は裏側をやって、あとここら辺もちょっと錆び落としていこうかな。それとここにね、プレートが残ってるんで、こいつはマスキングして残していきたいと思います。それじゃあね、頑張って落としていきたいと思います。ちょっと先をね、小さいのに変更します。こんなもんでいいやろ、もう。いや大変だ。どうしてもね、細かいところが取りきれなかったりするんですけど、もうこれでいいのかなと思ってます。でね、前も使ったこのハルト、これがね、実際どこまで効果あるのかもわかんないんですけどもね、これ塗って、でやっぱり2日放置してね、で放置後、もう一度その白くなった部分とかをね、取り除いてから、錆止め塗装を塗りたいと思います。こんな感じでね、そこそこ取れてると思うんですよ。なんでね、気になってんのはこういうところですよね。折り曲げ部分があるんでね、やっぱりカブはそういうとこから錆びていくんですよ。なんでそういう意味でもね、これ塗って、この折り返しのとことかね、うまく中まで染み込んでもらいたいと思います。ちなみに実はこれ案外咳き込むのよね。よし。バーッと塗って反対に返せばこの折り込んだところにね、うまく入ってくれるんじゃないかなと思います。とりあえずこれで2日放置やな。このつなぎ目とかやっぱり隙間があるんですね。液が垂れてきました。とりあえずね、これで2日後というか2日間置いてみます。ハルト塗ってね、2日間乾燥させました。今回ね、なんか案外茶色いとこが出てきたんですけども、
まあまあこれもね削り落としてしまいます。要は細かいところにねこれが入らないところの錆止めができてればいいだけなんで、まあまあ二度手間ですがやっていきます。先端変えてね細かいとこやっていきます。最後にねもっと細かいところも取っていきます。これでいいや。一応ねハルトが錆止めにもなってるはずなんで、ここもねパーツクリーナーで軽く掃除しておきます。でもうカメラには映らないかな。まあいいや。はけ塗りなんでね車体番号フレーム番号だけねマスキングしておいて、後でそこはね缶スプレーで錆止め塗料を塗ります。それじゃあね塗っていきます。とりあえずね一度塗り終わりました。ここもねもう二度塗り2回目はねビデオ回さずに塗っておきますんで、今回はここまでです。それではまた。